はい、まあね、今日はね、入れてもらってるんで、ちょっとね、今の女子大生のね、実態もね、調査したいと思います。行きましょう。はい、一応、まあ、やっぱあれなんかな、この年頃やし、やっぱそのセックスの方も盛んなんかなって思ってるんで、軽めにね、経験人数だけ、女性、ポンポンね、恥ずかしかった、あれなんで、エンコーも入れてね、お姉さんはちゃんと。パパパスのやつ入れて。はい。なるほどね、うまいな。お姉さんは何人ぐらいですか？兵士なんで3人です。兵士なんで3人ガチなやつ、ガチなやつガチガチガチなやつだったら2人です。おお、一万円すな、絶対大事にせえ。もうどういう人が見たいの？まあ芸能人でいいですかね。三浦翔平。やだろお前、兄さんだろ。ああ、まあダメ。お姉さん、もうただでしたらへんよ、もうお姉さん。なるほどなるほど。根は真面目みたいな。私は別に。石原裕次郎とかいいっすよ。阿部寛とかなんか。誰やろ。顔が良ければ。まあイケメン。まあイケメンでお金あったらまあいいですよ。またエッチな質問なんですけど、やっぱオナニー事情っていうね、やっぱりね、ね、処女の方でもね、やっぱオナニーをされてると思うんでね、僕は。そのローラーが怪しい。なんかね、そのローラーが週何回でもいいし、月何回でもいいけど。してないよな。してんの？してるな。そのか。お前してるな。え、言っていいですか？それはしと。してるね。それはどれぐらいのペースでやる？週に1回はやってる。それはやってない。あ、それはやってない。まあまあ二週間。気が向いたら女にする。な、何やるんですか？それは。動画見てます。動画見て指。なるほど、僕と一緒です。でもスーラしてないですよ。こいつらは不健全。こいつらじゃない。いつもオフパコですよ。オフパコで。まあね、そのキラっていうか、なんで理想のタイプ。じゃどれが一番まあいいかなっていう。普通の一番。なるほどなるほど。正常位です。正常位。アイギ声ってあのギターの音に例えたらどの音ですか？まあ、そうしゃうわけないです。そうです、そうです。そうですか。ごめんなさい、すぐ言おうか。じゃあ。普通に正常位。まあまあまあ、大体多いから正常位って答えた。私、期待回ってくる。まあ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 、全然もう本番のこと言ってくれていいから、全然正常位でもいいよ。なんやパック。なんかちょっと顔ぐらいにしたいけど、やっぱその奥の方にね、やっぱ行く感じがいいんだな。わかります。まあ、S か M かね、どっちなの？ M っぽいね、でもまあなんか嬉しい。どうか聞かんでもいいねんけど、俺え、自分がですか？おマッシュ多分答えられると思う。え、でも M です。やろ、まあやろな。え、なんでですか？多分相性は、相性でしょ。 S で M やろ。あー、そういうことや。やっぱり最後はやっぱりお姉さん。あー、 S よりの M。 あー、どっちも使い分けれるみたいな。なるほど。まあその M ってどういうことされるのが嬉しい？首絞めとか、首絞め、噛みついたりとかね。あー、噛みついたりね。はい、痛いの。あ、噛みつかれるの好きなんや。噛みつかし、噛みつかれるのが好きみたいな。濃いタイプやね。全然天使ちゃうやん。お姉さん、どうなの？え、でもすぐ噛みつくのは好きです。結構痛そうやね。俺刃好きやからさ、あれやねんけど、刃ってめっちゃ痛くない？逆に言うともね、お姉さん SOD の M やったら、その何が一番嬉しい？されて S の場合はして嬉しい。うん。あ、でも自分してる時に攻めてんのは楽しい。唯一自分が攻めれる時。ああ、舐め慣れてるな。なるほど。非常時は腰ほんまや、慣れてるな。なるほどね。まあね、ここのね、二人男いるんで、まあまあ、どっちの方がまあまあまあ、お金なしでね。え、しますか？お金なしでいいですか？せーの、ほい。おっす。ありがとう。嬉しいわ。あ、じゃあね、もうお二人とね、マシ君は帰ってもらっていいんで。まあ、おっぱこを手術するんでね、僕も。帰ってもらっていいですか？それじゃあね、今から僕とエッチしてもらっていいですか？ありがとうございます。